RWD RC ドリフト基礎第4章セルフアライニングトルク。3章ではジャイロについて述べましたので、今回はジャイロの必要性について述べようと思います。ご存知の通り、ジャイロは人ではなく機械がステアリングを適正に操作します。バランスを崩したマシンを適正な状態に自動で回復してくれる装置です。ドリフトの場合はドリフト状態を維持します。つまり人とサーボの中間に介入し、走行中のマシンの状態に応じて機械がマシンを優先的にコントロールします。これは人がマシンをコントロールしているのではなく、ジャイロがマシンを走らせていると言えなくもありません。今でこそ少なくなってきましたが、ジャイロがマシンをコントロールすることを認めない人もいます。しかし実際は人がジャイロとサーボ間に逆介入してコントロールを奪うことも絶対的に必要ですし、高所上のライン取りは人にしかできません。したがってジャイロはあくまでも走行サポートを担っている装置であり、ジャイロがコントロールしているというよりもアシストしていると言った方が適切です。そして忘れてはならないのがセルフアライニングトルクです。セルフステアと呼ばれることもあります。スリップアングルのついているタイヤを進行方向へ戻そうとするモーメント、回転させる力をセルフアライニングトルクと呼びます。具体的には交差点やカーブ、コーナーでステアリングを左に切って左折した後、アクセルを踏んだ際にステアリングが自然に右へ回転し元の位置に戻ろうとするモーメントです。そこに人間の操作は介在しておらず、路面とタイヤの摩擦、転がり抵抗により自然に発生している現象です。これはドリフト状態へ移行するときやドリフト中の車にも同様にこの現象が発生します。握ってるハンドルからちょっと手を力を緩めるとですよ、するとハンドルが勝手に逆に回ります。右に曲がってるのにハンドルは左に、逆ハンドルというんですけども、これをちょっと体験してみましょうか。よかですか。あ、流れたバイ、カウンターが当たってる。逆ハンドルバイ、これがこれ逆に回って外2巻目とする。ではRC ドリフトではどうでしょうか。このモーメントは作用しているのでしょうか。物理法則からして RC ドリフトでもこのモーメントは発生しています。しかしラジドリ用のカチカチツルツルのタイヤと滑る路面とではセルフアライニングトルクの条件である転がり抵抗が低く、実車と比べてセルフアライニングトルクは小さくなると言えます。そして実車との最大の違いは RC ドリフトにはサーボが存在することです。サーボがセルフアライニングトルクモーメントを抑えています。人がステアリング操作をしない限りサーボはその打角を維持します。 RC のアナログなセルフアライニングトルクとしてプロポのステアリングは手を離してフリーにするとセンターへ戻る仕組みになっています。お気づきかと思いますが、RC ではジャイロがこのセルフアライニングトルクを仮想的に実現していると言えます。結論、ジャイロがあることで、より自然に実車ドリフトを再現していると言えます。RC ドリフターの中には、ジャイロレスにこだわり、セルフアライニングトルクですら、人の指で実現しようとする人もいます。そこは価値観やスタンスの問題なので、ジャイロレスに楽しさを見出せればそれは立派な RC ドリフトの楽しみ方でしょう。先にも述べたように、ジャイロがセルフアライニングトルクを再現してくれることはとても自然な操作感となります。何よりジャイロレスの悶絶苦行の道をあえて選ぶ必要はないでしょう。楽しくなければすぐにやめちゃいます。
また、人類が発明した文明の利器は積極的に使い倒しましょう。使いこなすことも一つのスキルと言えます。上達してさらに上を目指そうと思ったとき、そこでチャイロレスという選択をすることもありではないでしょうか。さらに、RC ドリフトの醍醐味は、追走や数珠乗りなど、複数台によるプラレール走行です。複数台のマシンが、プラレールのように連なって、ドリフトで駆け抜ける姿は美しいですし、見ている人にも、驚きと感動を与えます。もちろん、操作しているドライバーも、満足感や達成感で満たされます。しかし、団体でのドリフトに追突や接触、操作ミスによるハンスピン状態はつきものです。そこで、チャイロ本来の性能が発揮されます。多少のアクシデントは、チャイロがリカバリーしてくれますので、団体ドリフトを継続することが可能になります。最後に、ドリフト中のセルフアライニングトルクを意識しながら走ると、無駄なステアリング操作を減らし、上達も促進されます。ぜひ、お試しいただければと思います。それではまた次回お会いしましょう。